速乾アイテム使ったら驚きの結果に。育児において自分のドライヤー時間って無駄すぎない？髪乾かしている間に子供はどっかに行くし、どうしようもない時はタオル巻いて髪乾かすのは後回し。でもこれ傷むんだよね。そんな時出会っちゃいました。あ、インスタのフォロワー13人なんで案件じゃないです。これしかも今はスプレータイプが販売されているみたい。濡れた髪に塗るだけで速乾。サラサラは一石二鳥すぎ。これにセリアのあるものを追加すると、さらにドライヤー時間を短縮できるよ。知りたい人は時短とコメントしてね。次回これを100均アイテムで解決する。